ちょうどこんな雨の降る放課後だったそうよ。その女性の先生が階段の踊り場から転落して亡くなった。みんな知ってるよね。私たちの学校、如月学園が建てられる前、この場所にもともと立っていた不幸な事故だったわ。当時の校長、まるで我が子のように大事に思う。その事件をきっかけに廃校が決定しちゃったの。それ以来心を病んでしまった校長先生は校舎の屋上から身を投げて。私たちの今いるこの学校はそんな呪われた天神小跡地に立っているの。しかもね、階段で転落死した先生の方はまだ自分が亡くなった。こんな雨の日の放課後には真っ暗な校舎の中を今でも歩いて。そう、もうすぐよ。7時を過ぎたあたり、その先生が現れるとき、校舎は必ず停電で真っ暗になるの。コンコンってノックの後にスッと扉が開くと、真っ白の顔が覗いてね。まだ残ってるの？って！停電が！サトシ、もう大きな声出さないでよ。だってさ、やだ、何これ。手が込んでるな、篠崎。私じゃない、ここにいたじゃん。本当に停電だよ。何この音。音楽室の方か。嘘でしょ。ちょっとサトシ、何しがみついてるのよ。あとそこ胸。すまん、見えなくて。だからこんな時間まで残って階段なんて嫌だったんだ。おいサトシ、開けてきてくれ。は？女子みんなブルってるぞ、かわいそうだろう。お前が行けよ。俺はかわいそうだと思わない。お前な。まだ残っているの？早く帰りなさい。び
先生。先生。篠崎さん。へえ、大成功。先生、タイミングバッチリ。伊達にこの学校の OG じゃないからね。この七不思議については私も詳しいんだよ。さあと持田くん、しげ兄よりもリアクション派かも。俺もさすがにその引き出しはないな。いつも持ちだ怖がらせがいがあってたまらん。ホラーマニアの院長なんて聞いたことないよ。ごめんね持ちだくん、でもちょっとキュンとしちゃった。あ、それより可愛いお客さんが来てるわよ。え？ほら、そんなところにいないで、こっちにいる。失礼します。ゆか、どうしたんだお前。お兄ちゃん。持田くんが傘を忘れているからってわざわざ届けに来てくれたみたいよ。そうなんだ、すまないな。その子、中等部の子？はじめまして、お兄ちゃんがいつもお世話になってます。かわいい。サトシにこんなかわいい妹がいるとは知らなかったわ。あれ、そうだっけ？聞いてないわよ。お兄ちゃんのことが大好きなんだよな。はい。おお、岸沼とは面識あるんだね。ナオミ、ライバル出現だね。ん？何言ってるのかな。この口？この口？はいはい、みんなもう7時回ってるわよ。おしるこ屋の片付けは？まだ帰りたくない。このまま明日も文化祭やれそうだよな。篠崎さん、私が来る前に片付け終わらせておくって約束だったでしょ。うみゃん。もう遅いから明日早く来てやりなさい。はい。
それじゃあ鈴本さん、向こうに行っても元気でね。はい。すずめちゃんいなくなると寂しいな。鈴本さんならすぐ友達できるよ。引っ越しって言ってもそう遠くないしさ。みんな、お兄ちゃん、あのお姉さん転校しちゃうの？ああ、今日の文化祭が。みんな、私、みんなのことずっと忘れない。元気でやるん。私はいつ聖子、聖子、そーっと、そーっと草葉の陰から。それ死んでるし。まゆ、みんなで撮って。わー、入る入る。俺も。俺も。ゆかも。お兄ちゃん。ん？とっても素敵な人たちだね。だろ？あはは、ちょうだいちょうだい。森重、携帯に送って。ああ、今みんなに転送する。先生、あのね。ん？お別れの前にこれやっていい？あ、何それ、また変な紙人形。うん、これね、ネットに載ってたおまじないなんだけど、これをその場にいたみんながいつまでも友達でいられるんだって。あ、おまじない？うん、おまじない。わー、やりたい。鈴本さん、おまじないとか占いとか好きだものね。仕方ないか。見ない？はぁ、ウィース。森重くんもいい？ああ、はい。準備完了。じゃあみんなでこの紙の幸子さん人形を囲う。幸子さんお願いしますって心の中で。7、8。間違ってもいいから絶対言い直しちゃダメだよ。唱える回数が人数より多かったり少なかったりすると。なあ篠崎。ん？失敗するとどうなるんだ？なんかこの人形気味悪いんだけど。失敗なんて許さないから気合…え？それじゃあ行くよ。みんなも心の中で幸子さんお願いします。9回だよ。せーの。ちゃんとキュッ。うん。なあ、やべ、早く進めてくれねえと心の。うん。じゃあみんな手を伸ばして。この掴んだよ。これでいい？はい。じゃあ爪を使ってしっかり掴んだら、みんなで引っ張ってちぎっちゃって。せーの。
お疲れ様。学生証入れとか定期入れとかに挟んでずっと持っててね。ほう、なんか意味あんのか。それを持ってる限りずっとみんな友達でつながっていられるんだって。そういうおまじ…へえ、いいねこれ。超素敵だね。なくさないようにしなきゃ。篠崎さん、ありがとう。宝物…うん、ね、きっとまた…うん。さ、じゃあみんな帰る準備だよ。はい。うわあ！なんだ、でかいぞ、おい！お兄ちゃん！ユカ、つか…みんな落ち着いて！何？嘘でしょ？マジかよ！落ちる！お兄ちゃん！サトシ！ナオミ！暗くてよく見えない。え？何これ？ここどこよ？足、大丈夫かな？それより成功、成功、成功、息はしてる。成功ね、成功。あれ、ナオミどったのじゃないわよ。心配。え、ここどこ、何これ。私だって知りたいわ。外も真っ暗でよく見えないし、どうなってるのよ。
ここやっぱり学校な。それにしてはなんか小学校みたい。小学校、まさか。どうしたの？壁にプリントが。天神小連絡通信って。天神小が、私たちの学校、如月学園が建つ前に取り壊された廃校じゃ。いやー、何なの？私たちどこに？みんなは、先生は、ど。落ち着いて、聖子。ごめん。聖子も私も手をに、歯がカチカチと音を立てるほど全身が震え、頭の中がふわふわして、今自分たちの置かれている状況、悪い夢かと期待してもちっとも目の前の景色は消えてくれない。ただ静寂が苦しい。ダメだわ、ダメ、黙ってる。ねえ、何が何だかわからないけど、とにかく学校の外に。外に？このままずっと震えていても何も解決しない。でも窓も開かない。硬いとかじゃなくて、ガチって空間に固定されてる感じ。外になんて。で、ええ、だけど玄関とか非常口とかあれば、そこから外に出られるかもしれ。そうだね、じっとしてたらおかしくなっちゃいそうだし。よし、とにかく私たちだけじゃなく、ひょっとしたらみんなもいるかもしれないし。みんなと一緒ならなんとかなるかもしんないね。ねえ、確証も何もない話。私もパニックって、もじっとしてると私も悲鳴を上げそうで、必死に強がってみせた。
オミ。オッケー。あれ、ねえ、足どうしたの？ああ、緊張。さっき転んだ時。大丈夫？なんとか歩けるよ、平気。無理しないでね、肩貸した。うん、そうだ、ナオミ、さっきの板使えない。橋に？なるかな。待ってくれ。ん？なんか、うん、そう？何かの気配を。の骨か。
ぱり骨だよ。聖子、君たち、君たちは新しい犠牲者か。人邪魔。君たちと同じように無理やりここに監禁。知ってるの？ここは恐ろしい力を持つ怨霊が作り出した呪われた異次元空間。閉じられた多重閉鎖空間さ。君たちも我々も運悪く手にかかった。多重閉鎖空間？そうだ、君たち二人の他にもここに連れてこられたも。まさか本当無事なのかしら。みんなもこのが何人かは私にはわからないが、君たちと同時に連れてこられた人間が数名この学校に。確か、やった、ナオミ、みんなも一緒だよ。持田君もきっといるよ。よかったねな。だが会えこの学校内に確かにいるが、存在再び仲間と会いたければ同じ次元に存在する方法を。脱出はできなくともせめて一緒に死ぬことく。そんな、どうやったら帰れ。怨霊って何者なの？どうしてこんなことを。わからない、彼らの目的も。だが頑張れるかもな。君たちは一緒の次元に頭が二つあれば発想も広がる。なんとか脱出方法を見つけ出す。私たちのように。うん、それよりぼんやり光ってたよ。幽霊とかなんとか本当に現実な。でも人魂とかいたし、あんなの聖子も見た。うん、話もした。わけわからないけど、ただこう簡単な状況じゃないのは。大丈夫だよ、明るく行こうよね。ここで死ぬと永遠に死んだ瞬間の痛みが続く。成仏への道は完全に閉ざされているからね。どうして俺。死んだ瞬間の想像。何これ、さっき。わかんない。
あれ？覚えてないや。一瞬心臓がズキッとしたの。大丈夫だよ、きっと。絶対重大な秘密が隠されてるよ、こういう部屋。ね、ね、向こうから叩きつけられて、うわ、生臭い。ごめん。大丈夫。ひどい事件。そういえば何か。私たちまだ生まれてなかった時代の話だから。
出られないよ。どうしよう。っていうかさ、ええもう。何？あゆみちゃんからもらった紙人形。あ、私のは。うそー。すぐちゃんとしまわないからだよ。しょんぼり。開けるな！な、何？本当に聞こえたのか、現状分からなくなってきたよ。ね、ねえナオミ、ん？お尻の薬持ってない？塗るやつ。最近なんか普通の軟膏ならあるよ。ほれ。サンキュー。じゃあちょっと塗った食ってくる。私はまずいよ。聖子？ん？あ、いや。お待たせ。薬ありがとう、ナオミ。ああ、うん。ん？さっき、あそこのと、そうだっけ？
まあいいや。ねえ、今外でゆかちゃんの声が聞こえたの。ほんと？行ってみよう。よかった、おこじ。足の捻挫きつそうだね。とりあえず休めるとこで休みなよ。そう。ほら、私ありがとう。気にしない。気に、踏んだらブチュってうんこみたいなの出たもの。嫌なこと言わないで。ごめん。そんな人たちがここに連れてこ、なんとかなるよ。ここから出して、ここで死んだ先の犠牲者たちが残した目、校舎内の張り紙に思念が宿って、ダイイングメッセ。
こっちから入るとあっちで待ち伏せすればいいって。さっき光ってたの。オッケー。消えちゃった。微妙にここじゃない。あれ？さっき光ってたのはこの…さっき…オッケー。協力成功ってやっ…うれ…そういえば、
あれ意外と誇りっぽ。本当だ、よかったね、ナオミ。とりあえず、うん、じゃあ。なんでそんな隅っこに？隅っこの方が落ち着くんだ、私。あはは、わかる。なんか足首固定できるものないかな。ちょっと休んでて。うん、感謝には及ばねえよ。よしよし、板切れと包帯ゲットしたよ。はい、じっとしててね。ありがとう、助け。よし、完璧。どう？あ、すごい楽。どういたしまして。私も前足首やった時あるんだ。あと冷やすものでもあればいいんだけど。助かったよ。って寝てるし。いいけど。お許しもゲット。うっぷぷぷ。相変わらず変な子だね。ねえねえ、ナオミ？ん？持田くんに会ったら何したい？は？だってさ、ほら、極限状態に置かれた二人。もう覚悟決めて告っちゃいなよ。きっとナオミのことも可愛さ3割増しで見えるって、持田くん。あんたといるとなんか普通にいつもの学校で喋っ。ありがとう。早く会えるといい。うん、でも一方で、彼までこんなひどい目に遭ってなければよかったのにって、ここにいなければよかったのにって心配してるんだよね、ナオミ。これって母性みたいなもの？深いわ。軽い口調でよく見てるよね、この子。さっきから結構辛く当たってるな、私。ごくりって何？すまねえ、ナオミさんの尻見てると生唾が。意味わかんない。お兄ちゃん！またユカちゃんの声聞こえたね。ちょっと、ナオミはもう少し休んでて。心配だから私も行くよ。大丈夫だよ、ちょっと待ってて。でも、せっかくだし、もう少し休んでなよ。うん。あ、本当に楽になった。先生、みんな。ちょっと、サトシ！何しがみついてるのよ！すまん。もう可愛いんだから。会いたいよ。なんでこんなこと。嘘、鍵かかってないのに。子供の夏休みには皆さんで遠足に出かけましょうね。頭が痛い。
さっちゃん、迎えに来てくれたの？逃げなきゃ！ごめん、謝ることないじゃん。大丈夫、背中さすってあげる。ありがとう、ゆかちゃん。やっぱりここには私たち二人しか。静かすぎるもの。ナオミはもうベッドで休んでなくて平気なの？休んでたら急にね、真っ黒な。マジ？大丈夫だった？なんとか、あの部屋、もう近寄らない方がいい。そう、じゃあそろそろ行こっか。だって、ええ。でも、行くってどこに？もう、だいたい回った。みんな、死んでたじゃん。やば。もう、無理だよ、きっと。また、子供みたいになってる。ナオミ、元気出して。なんとかなるよ。ありえないじゃん、死ぬなんて私たち。明日は朝一でカットの予約入れてるし。午後からほら、一緒に自転車直しに行くの、ついてきてくれるんでしょ？帰れたらね。聖子に当たっても仕方ないじゃん。止めなきゃ、ここ…ナオミ疲れちゃった？らしくないよ、なんか。もっと上げていこうよ。そしたら怖くないって。ねえ。何がそう楽しいの？なんかずっと笑って…そうかな。このまま本当に出られなかったらどうするの？真剣に考えてる？なんとかなるよじゃなくてさ。恐ろしい目にあって心が…と、聖子を元気づけようと思ってた私、気づいたら傷つく、辛くて悲しくて、子供が我慢しきれ、咳を切ったようにひどい言葉を叩きつける私の心の解放感、それと
似ていた気がする。家族だっていつまでも心配して、ずっとすごい迷惑かけるし。それは違うよ。何が？迷惑っていうのは、いなくなった人が大事だから。苦労でも何でもしてあげたいから、したい。私のバカ、聖子のお母さん数年前に失踪しているのを知って、残された人ってそう考えるものじゃ。あんたのところは普通はそんなおめで。ナオミ、ごめん、手分けしない？別々に、効率いいかもしれないし。そんな言い方ってある？謝んなきゃ。私だって帰りたいよ。お父さんやユウたちに心配かけたくないよ。私が悪いんだから。それなのに、ナオミにそんな。聖子、私こそごめん。私行くね。何やってんのよ、私。こうしてこの異空間に拉致された者の中でも、まだこう同じ次元に存在することができた私たち二人は、簡単に喧嘩はこの些細な私の意地っ張りが大きな、その後すぐのことだった。初めてだな、ナオミとあんな風にぶつかり合って。一人になるとだんだんさっきの恐怖がよみがえって、何かに頭を支配されたように、理性を失った私は聖子を探して校舎の中を走り回った。何度も何度も名前を呼びながら、気がつくと私は校舎。聖子！ど、聖子！ねえ！聖子？いるの？あっ！
信じない。